グアディアナ川は、スペインの中央部から、ポルトガルの南東部を流れる、イベリア半島の主要な河川の一つ。スペインとポルトガルにまたがる、国際河川であり、スペインのアンダルシア州とエストレマドゥーラ州を、ポルトガルのアレンテージョ地方とアルガルベ地方から、隔てている。東側が高く、西側が低いメセタの地形に沿って清流し、エストレマドゥーラ州、バダホス付近で南に向きを変え、 大西洋のカディス湾に流入する。デューロ長は8 2 9トルであり、イベリア半島で4番目に長い河川である。流域面積は67,733平方キロメートルであり、その大半がスペイン領土にある。グアディアナ川の正確な水源については論争がある。ローマ時代には、俗州ヒスパニア・バイティカトル・シタニアの境であった。 ローマ人はこの河川をフラマン・アーノスとして言及した。ムーア人が流域に住み着くとワディアナと変化し、後にキリスト教徒が再征服するとオオアジアナに、やがて単にオジアナとなった。16世紀以降にはカスティーラ王国の影響で徐々にグアジアナという綴りに発展した。ムーア人が河川名に使用することの多いグアドという。 窃頭時を用いた名称に変化している。グアディアナ川の他には、グアダルキビール川、グアダラハラグアダラマ山脈など、イベリア半島南部の数多くの地名に、ムーア人の影響が確認できる。グアディアナ川川口部ヨーロッパ有数の規模を持つ、アルケバダム地中海性の水門的特徴を有しており、季節による水量の変動が大きい上に、 大洪水や深刻な干ばつを引き起こすこともある。流域の年降水量は400から600ミリメートルで、ある。気候は、半乾燥性気候であり、流域の都市平均気温は、摂氏14から16度である。スペインのアンダルシア州海岸部とポルトガルのアルガルベ、地方という観光地域に挟まれ、スペインのアジャモンテとポルトガルのビラレアルで、サントアントニオの間で、 大西洋のカディス湾に注いでいる。川口部には塩水湿地を形成している。河口の最大幅は550メートルであり、川口の水深は5の17メートルであり、潮位は0.8から3.5メートルである。グアディアナ川の下流部は船舶が走行できるが、走行可能なのは、 川口から 76km 地点のモイーニョ、ドスカナイスにある滝までである。カルーブの2089ヘクタールの範囲には、自然保護区が指定されている。スペイン領土には、クリスティーナ島湿地自然保護区が、ポルトガルには、カストロマリムエビラレアルで、サントアントニオ湿地自然保護区がある。ダム流域には30以上のダムが建設されている。グアディアナ川本流上にあるダムは、 以下の通りであるグアディアナ川の全長は 818km であり、スペイン領土を 578km、スペインポルトガル国境を約 100km、ポルトガル領土を 140km 流れる。流域面積は67,733平方キロメートルであり、82%の55,444平方キロメートルが、スペイン領土に 17%の11,560平方キロメートルがポルトガル領土に存在する。グアディアナ側は、スペイン領土でカスティーリャラマンチャ州、エストレマドゥーラ州、アンダルシア州の3治州を流域としており、ポルトガル領土でアレンテージョ県、アルガルベ県、ポルタレグレ県、エボラ県、ベージャ県、ファール県の6県を流域としている。グアディアナビエホ側は、 アルバセテ県生誕のビベロスからシウらレアル県、アルガマシーリアでアルバまで流れており、地名学的、または伝統的には、グアディアナ川の本流であるとされる。しかし、水門地質学的特性によると、グアディアナビエホ川は、グアディアナ水系内の主流ではない可能性がある。アルガマシーリアでアルバでは一旦水流が途絶え、グアディアナ運河が、グアディアナビエホ川とサンカラ川を結んでいる。 グアディアナ川上中流部の主要な流れには、クエンカ県クエンカの西方にある、イベリコ山系、カブレハス山地標高1080メートル地点に、水源を持つシグエラ川がある。シグエラ川は225キロメートルを流れ、フアロン川、トレホン川、リアンサレス川、アマルギー漁川を集める。アルカサルで山、フアンの南西で3から川を集め、シウダレアル県北部を西に向かって流れる。 グアディアナ川本流の正確な水源地には議論の余地があるものの、一般的には、スペインのカスティーリャラマンチャ州、シウダレアル県、ビリアヌエバデロスオホスにあるオホスデルグアディアナの標高608メートル地点であるとされる。この地点は、水系全体の中流域に相当し、スペインのカスティーリャラマンチャ州、シウダレアル県のラグーナスで、ルイデーラ自然公園に位置する。 2 2 5トルを流れてきたシグエラ川はグアディアナ川水源地のすぐ西側でグアディアナ川に合流し、これより川幅の広いグアディアナ川として西方に流れる。1973年にスペイン政府によって国立公園に指定されたタブラスでダイミエル国立公園はシウダレアル県ビリャヌエバでロスオホスとダイミエルの自治体にまたがっており、グアディアナ川と シグエラ川の合流地点は国立公園内である。グアディアナ川はシウダレアルの北側を通り、シウダレアルセントラル空港の西側でハバロン川を集める。シウダレアル県西部の山地に入り、バダホス県との県境付近からは、シハラ貯水池、ガルシーアデソラ貯水池、オレラーナ貯水池と巨大な人造湖が連続する。メリダのローマ橋。 バダホスを流れるグアディアナ川はその後エストレマドゥーラ州の州都であるメリダを通るが、ローマ都市であるメリダはスペインでも貴重な文化財が数多く残されている。メリダローマ橋は紀元1世紀に架けられた橋であり、イスラーム時代の835年には橋の防衛を強化するために橋にアルカサバが建設された。 このローマ橋は60のスパンを持つ全長721メートルの橋であり、1991年には歩行者、専用橋となったが、現在も現役の交通路として活用されている。1991年にはスペイン重要文化財に指定され、1993年にはユネスコの世界遺産、メリダの高古遺産群の構成遺産の一つとなった。 その後エストレ・マドゥーラ州最大の都市であるバダホスを通る。バダホス市内ではグアディアナ川に4つの橋が架かっており、最も古い橋は1460年に架けられたパルマス橋である。オリジナルの橋は1545年の増水で破壊されたが、フェリペ2世の治世に再建された。1603年の洪水では24にあるスパンのうち16が破壊されたが、 1609年から1612年に再建された。この橋は1833年にも再建を経ている。21世紀になってからも改修が行われており、スパンが32に増やされたほか、両岸に塔が建てられた。パルマス橋の他には、1960年完成のウニベルシダ橋、1990年完成のアウトノミアエストレメーニャ橋、 1994年完成のシャバリ橋であるレアール橋がバダホスにかかっている。グアディアナ川とアルケバコベージャ東方にある廃止された鉄道橋バダホスを過ぎるとスペイン・ポルトガル国境に沿って南に向きを変える。スペインのオリベンサとポルトガルのエル橋を結ぶアジュダ。バシはポルトガルオーマヌエル一世によって1510年に完成した全長380メートルの橋である。 スペイン継承戦争中の1709年に部分的に破壊されたものの1967年1月24日にはポルトガル政府によって重要文化財に指定された。一旦は完全にポルトガル領土内に入るとヨーロッパ有数の規模を持つアルケバ貯水池がある。アルケバダムは包み高96メートル、全幅458メートルのアーチ式。 コンクリートダムであり、1995年に建設が開始され、2002年に完成した518.4メガワットの水力発電所を有している。ダムを越えると、再びポルトガルスペイン国境に沿う。チャンサ川がグアディアナ川に合流する地点には、スペインポルトガル国境上に全長150メートルのバホグアディアナ国際橋が架けられている。 国境上をさらに南に流れ、アンダルシア州ウェルバの西方 40km、アルガルベ地方ファーロの東方 40km の位置で、大西洋のカディス湾に注ぐ。やはり国境となっている川口部には、スペイン領土にアジャモンテの町が、ポルトガル領土にビラレアルで、サントアントニオの町が、双子都市として形成されている。オリベンサ教国とタリガ教国の間では、 未だに両国の間で国境の軽装状態にある。両国ともに法令上で領有権を主張しており、実質的にはスペインの領有下にある。大西洋から6 8トル遡った位置にあるメルトラまでは船舶の航行が可能である。メルトラの北方にはプーロドロボと呼ばれるポルトガル南部で最も落差の大きな滝が存在する。 グアディアナ国際橋、グアディアナ国際橋1963年、スペインとポルトガルの両国は、グアディアナ側川,川口部への河橋についての研究を開始した。1985年には、両国間で橋の建設が合意に達し、1991年にアジャモンテとビラレアルでサントアントニオを結ぶ、グアディアナ国際橋が完成した。この橋は、 全長666メートル、島長324メートルであり、ポルトガルで3番目に長い橋であり、スペインでも有数の長さを持つ橋である。下高は20メートルであり、船舶が橋下を航行することが可能である。首都の高さはそれぞれ95メートルと96メートルである。スペイン側の首都は、 河川内の人工島に建てられ、ポルトガル側の首都は陸地上にある。ポルトガル国土 A-22 号線とアンダルシア州道 A-49 号線はこの橋で結ばれており、それぞれ欧州自動車道時 E01 号線の一部となっている。この川には約2000のダムがあり、最大のものは歩けばダムである。 多くの水力発電所が建設されており、農地の灌えにも使用されているが、水量が少なく、人口密度の低い地域を流れるため、イベリア半島の他の主要河川よりも、経済的利用度が低い。川口から、ポルトガルベージャ県メルトラまで航行可能である。河口にある、ビラレアルで、サントアントニオグアディアナ川の、主な支流、ありがとうございます。